心がふっと軽くなる譲渡型保護猫カフェ、猫と幸せ。千葉県袖ケ浦市内房線長浦駅から徒歩約6分。営業時間は11時から20時。料金は1時間1000円、5時間パック3000円、ワンドリンク400円。猫ちゃんが好きな方はもちろん、日頃の疲れを癒したい方、29匹の猫ちゃんたちに会いに来ませんか？明日6月14日、いよいよプレオープンです。